こちらでは、シューズショップ店員、マリの恋愛を描いた短編小説を朗読します。お楽しみいただけたら幸いです。それでは、朗読を始めます。タイトル、靴音とスクリーンの間で。愛知県、蟹江城の靴販売店に就職して3ヶ月。堀川マリは、まだ慣れない接客に日々緊張しながら働いていた。その日も、接客で失敗してしまったばかりだった。すみません。お客様の好みをうまくつかめず、勧めた靴が的外れだった結果、結局その方は別の店舗も見てみますと去ってしまった。背中が見えなくなった瞬間、マリは心が沈む音を聞いた気がした。堀川さん、落ち込んでる？優しい声に振り返ると、そこには先輩社員の佐伯が立っていた。24歳、落ち着いた物腰で、マリが困っている時にはいつも声をかけてくれる人だ。佐伯さん、小さな声とともにマリが顔を上げる。よくあることだよ。お客様の好みをつかむのって経験が必要だから。でも、私、やっぱりまだまだだなって。堀川さんはちゃんとお客様の話を聞いてるし、次はもっとうまくいくよ。そう言って、佐伯が柔らかく笑う。その笑顔が胸に温かく染みて、沈んでいた気持ちが少し浮かび上がる。佐伯さん、ありがとうございます。失敗を乗り越えてこその成長だよ。堀川さんならきっと大丈夫。そう言いながら、彼は自然な仕草でマリの肩に軽く手を置いた。驚きと同時に、頬が熱くなる。閉店後、片付けを終えた休憩室で、不意に佐伯が口を開いた。そういえばさ、堀川さんって、どうしてこのお店に就職したの？突然の質問に一瞬戸惑いながらも、少し考えてから答える。昔から靴が好きで、新しい靴を履くと、それだけで気持ちが前向きになれるんです。いいね、それ。最近の穏やかな声に、胸が少し弾む。じゃあさ、休みの日は何してるの？映画を見ることが多いです。映画館に行って、スクリーンで見るのが好きで。そう答えた瞬間、佐伯が目を細めて微笑んだ。映画か、僕も好きだけど、最近行けてないな。じゃあ、おすすめの一本、言ってもいいですか？ぜひ聞きたい。マリは少し迷った後、今映画館で上映している中で、自分が一番好きな映画のタイトルを伝えた。見るたびに心が温かくなる、特別な作品。佐伯はその名を口に転がしながら、ふっと微笑んだ。いいね。その映画なら僕も見てみたいな。ねえ、今度の休みに僕と一緒に見に行ってもらえない？心臓が跳ねる音が聞こえた気がした。頬が一気に熱を帯びて、けれど自然にうなずいていた。はい。その瞬間、佐伯は安心したように笑った。約束の休日。スクリーンが安定し、静寂の中に光が広がる。隣には佐伯。緊張して最初は意識が散っていたけれど、物語に引き込まれていくうちに、心が溶けていた。クライマックスのシーン。涙が頬を伝う。隣から、静かに息を飲む音が聞こえた。上映後、映画館を出ると、夜の空気がひんやりと頬を撫でる。街灯の明かりが、二人の影を並べて照らした。いい映画だったね。佐伯が柔らかくつぶやく。その声も、この穏やかな雰囲気と余韻を壊さないように抑えられていた。はい、大好きなんです。この映画。堀川さんが勧める理由、わかる気がする。ねえ、堀川さん。はい？その人が好きなものって、その人の内面を映してると思うんだ。今日見た映画、本当に良かった。こんな素敵な映画を好きな堀川さんって、きっとすごく優しくて、穏やかで、なんか、惹かれるんだ。そんな。声が小さくなり、言葉が途切れる。二人並んで、しばらく黙って歩く。夜風に混じるポップコーンの甘い香りが、さっきまでのスクリーンを思い出させた。不意に、佐伯の手がマリの指先に触れた。一瞬、鼓動が跳ねる。けれど、彼は自然に手を重ねてきた。驚きよりも、不思議な安心感が胸に広まる。僕、もっとマリさんのことを知りたいな。低く落ち着いた声。
え、声が出ない。ただ、胸の奥がじんわり暖かくなる。マリはうつむきがちに微笑み、答える代わりに重ねられた手をぎゅっと握り返した。夜の街は静かで、二人を包む空気は柔らかい。映画館を出てから続くこの余韻は、きっと忘れられない。心の中で優しく灯り続けるものとなった。こんにちは。あなたから共有いただいた短編小説「靴音とスクリーンの間で」からの抜粋、これを一緒に深く見ていきましょうか。靴屋さんで働く19歳の堀川真理さんと先輩の佐伯さん、この2人の物語ですね。まずは仕事での失敗があって、そこから2人の距離がどう縮まっていくのか、その心の動きを追体験するような時間にできればと思います。いいですね。職場での何気ないやり取りがきっかけになって、個人の趣味の共有があって、でデート、そしてその先へと関係が進んでいく。その繊細なプロセスの変化に注目すると、結構人間関係の普遍的な部分みたいなものが見えてくるかもしれませんね。特にその共通の関心事がどうやって2人の間の壁みたいなものを取り払っていくのか、そこはすごく興味深い点だと思います。で、物語の始まりはマリさんが接客で失敗しちゃって落ち込んでるっていう場面ですね。お客様の好みうまく引き出せなくて、これは結構へこみますよね、実際。ありますよね。そこに先輩の佐伯さんが落ち込んでるって声をかける。この最初の一声がもう単なる同僚っていう以上の関係への入り口になってる感じがしますね。彼の次はもっとうまくいくよっていう励ましと、優しい笑顔、これってマニュアル通りの対応じゃなくて、ちゃんとマリさんの感情に寄り添おうとしている、その意思が見える。なるほど。ここでまず小さな信頼の目が生まれてるのかなと。その信頼が少し育ったかなと感じるのが、閉店後の休憩室での会話でしょうか。佐伯さんがマリさんの、より個人的な面に興味を示して、なんでこの店で働いてるのとか、休日は何してるって。まさにそこですよね。仕事の話から今度はマリさんが靴が好きで、新しい靴を履くと前向きになれるっていう個人的な価値観、それから休日は映画を見るのが好きっていう趣味の話に移っていく。これはマリさん側からのある種の自己開示ですよね。好きな映画を勧める、これって結構勇気がいる行為だと思うんですけど、どうでしょう。おっしゃる通りですね。自分の好きを伝えるのってある意味自分の内面の一部を見せることじゃないですか。だから相手に受け入れられるかなみたいなちょっとした不安も伴う。だからこそ佐伯さんがじゃあ一緒に見に行ってもらえないって応じた時、マリさんの心臓がドキンと跳ねる描写がありましたけど、あれは単なる驚き以上に関係性が一歩進んだことへのときめきでもあるわけですよね。なるほどなるほど。そしていよいよ映画デートの当日ですね。マリさんは感動して涙してて、佐伯さんも隣で静かに感動している。隣同士の緊張感もあったでしょうけど、同じ体験に没入していく様子が描かれてます。この共通の体験、特に感情を共有するっていうのがここで非常に重要になってくるんですね。佐伯さんの堀川さんが勧める理由わかる気がするとか、こんな素敵な映画を好きな堀川さんって惹かれるんだっていう言葉、ありましたね。これって単なる映画の感想っていうのを媒介にしてるんですけど、実はマリさんの感性、つまりその人柄そのものへの好意を伝えてるんですよね。自分の好きなものを肯定されるだけじゃなくて、それを通して自分自身を見てくれたって、そういうふうに感じられる。これはすごく強いつながりを感じさせる言葉ですよね。そうなんです。好きなものがその人の内面を映す鏡みたいになって、それを相手がしかも好意的に受け止めてくれる。これって関係を深める上では非常に強力なコミュニケーションになり得ますよね。そしてその感情の流れが自然と帰り道で手をつなぐっていうシーンにつながっていく。そうですね。佐伯さんがマリさんの手にそっと触れて自然に重ねる。もっとマリさんのことを知りたいっていうストレートな言葉とともに、でマリさんは声には出さずに、でもギュッと握り返すことで答える。
この無言のやり取りっていうのがまた印象的で、言葉にならない感情の交流ですよね。触れること、そしてそれに応えること。ここにはもうお互いの気持ちを確認し合って次のステップに進むことへの、暗黙の合意みたいなものがある。非常に繊細ですけど、でも確かな結びつきの始まりを感じさせますよね。今回の資料からは本当に仕事上のサポートっていう、ささやかなきっかけから始まって、休憩室での個人的な会話があって、そして映画っていう共通の趣味の体験を通して2人の距離が急速に縮まっていく様子がすごく鮮やかに描かれていましたね。そうですね。ちゃんと段階を経てごく自然に関係性が深まっていく。日常の中にある本当に小さなきっかけが人の心を動かして関係を育んでいくんだなっていう、その様子が凝縮されていました。共感とか共通体験が持つ力っていうものの美しい一例と言えるかもしれませんね。さて、これを聞いているあなたはこの短い物語のどのあたりに心を動かされたでしょうか。最後にですね、こんな問いを投げかけてみたいと思います。日常で感じるふとした共感とか誰かと共有した体験が思いがけず深いつながりを生むことがあるとしたら、それってどんな瞬間だと思いますか？あるいはあなた自身の好きなもの、それってあなたのどんな部分を映し出していると感じますか？最後まで聞いていただきありがとうございます。マリのプロフィールはこちらです。趣味は映画鑑賞。19歳のシューズショップ店員です。彼女のショートアニメ動画とイラストギャラリーを YouTube で配信しています。また、イラストデータをグッズサイト、すずりで配信しています。ぜひ、概要欄のリンクからお越しください。こちらでも楽しんでいただけたら嬉しいです。最後に、この動画にもいいねやフォローをして応援してもらえたらすごく嬉しいです。よろしくお願いします。